菊池桃子ちゃんにお願いしましょう、はい、お願いしましょう、イエス、どうぞ。番組はお口の恋人ロッテの提供でお送りします。はい、タイマンアンケートのコーナー、今日はよしえちゃんとももこちゃんです。はい、よろしくお願いいたします。これはですね、もうとにかく正直にお答えくださいね、はい、イエスだったらボタンを押してください。ノーだったら押さなくて結構です、はい、ではまずはじっくり見つめ合って、ダイエットしてまで痩せたいとは思わない、思わなかったらスイッチオン。ダイエットしてまで痩せたいと思わない、思わなかったらスイッチオン。どちらも押さないということはダイエットまでして痩せた方がいいんじゃないかある程度痩せたいということですね。本郷ちゃんは？私も痩せたいんですけど、でもよく大人になると、二十歳過ぎてくるとだんだんなんか痩せるって聞いたんで、うん、今期待して待ってます。あ、なるほどね。まだだって育ちが盛りかしら、伸びてます。はい、ね、それじゃあ食べなきゃねそうですよね。よしえちゃん伸びてます？身長とか測るチャンスがないか ら、え、でもデビュー当時よりちょっと伸びたとか言われるんですけどね。だんだんこれから大人の女になるからダイエットしなくてもね、大丈夫です、はい、続いて、今でも初恋の人の名前を覚えている。あ、おなんか力が入った人がいました今あ、2人とも押した。結果的には2人とも押した。初恋の人の名前は何て言いますか、ももこちゃん？前川くん。前川くん、はい、いつ頃のどういう方ですか？幼稚園の年少組の時の、同級生です。あ、その人のことは今でも忘れられません？小さい頃 の卒業アルバムありますよね、うん、卒園アルバムですか、うん、幼稚園の時のあれ見ると、わ、懐かしいなって。あ、ドキドキとかします？なんか、はいちょっとしないかも。よしえちゃんはなんていうお名前の方ですか？佐藤くん。あれ、で本当です？本当なんか随分多そうな名前そういう意味じゃなくて、やっぱり幼稚園の時。幼稚園の時、はい、どんな人でした？
あのね、渋い感じの男の子だったの。幼稚園で渋いとなどどういうんでしょうね。幼稚園で渋かった、いいです。幼稚園でリーゼントかなんかしてたとか、そういうわけじゃないですね。そうじゃなくてね、なんか可愛いっていうよりも、なんていうのかな、マンダムみたいな顔してる男の子だった。その当時は、マンダムってやってたのか。そうです、そうです、あの時代ですね。さて、またお互いをよく見合ってください。目と目を見つめ合って、この人にはウェディングドレスより白むくの方が似合うと思う、そう思ったらスイッチオン。正直に、あ、1ですね。なるほど。よしちゃんは、ももこちゃんにはどんなのがいいかなと思います？ももこちゃん可愛いからどっちとも似合うと思います。白むくとか、特にね、かつらとかああいうのって似合わない人がいるんですよね。だからももこちゃんなんか似合いそうだと思います。ももこちゃんはどちらが似合うと思いますか？はい、私もどっちかっていうとウェディングドレスの方がなんかふわふわって、ね、すごくお人形さんみたいで素敵になるかなと、ね、そうですか。そこでちょっとこちらをご覧ください。よしちゃんのほらご覧ください、白むく姿とウェディングドレス姿がちょうどあるんですね。似合わないでしょ、やっぱり。ご自分でどう？こちら白むくは似合わないと思うの？はい、ちょっと顔が見えすぎてて、あの綿帽子もっと深くかぶりたかったと思います。あ、でも全然やっぱり雰囲気が違って大人っぽいですね。あ、そうですか。新婦柏原芳恵さん、まさにそういう感じですよね。あの太い眉毛、嫌なんですよね。あれがチャームポイントですよ、あの眉毛が。でもかつらかぶった時ぐらいちょっと控えめにしたいです。いや、それはみんなね、誰でもかつらかぶるとみんな自分で自分が嫌だと思うんです。実際のね、結婚する時には、例えばももこちゃんならどちらがいいですか？私は両方着たいですね、思い出に。お色直してね。はい、はい、よしちゃんは？私もやっぱり両方着たいです。両方着たい、やっぱりみんな贅沢ですね。山村さんは？全部着ました。そうですか。ということで、以上タイマンアンケートは柏原芳恵さんと菊池桃子さんでした。はい、どうもありがとうございました。